こんにちは、速稼塾の久保です。ポイント活動してますか？ポイ活してますか？モッピーを始めて丸2ヶ月経ちました。私のね、モッピーの確定売上、要するに入金されるお金ですけど、これ見込みじゃなくて決まりです。4万円超えました。4万229円でございます。2ヶ月で4万円ね、少ないように感じますけども、潜在的な売上まだありますからね。20万以上まだ、今度からこれからね、確定どんどんしていきますんで、20万の私は未確定報酬売り上げがありますんで、これがね、徐々に今度はね、確定に変わっていくわけですよ。まあそれを優位を加えて待ってるわけではなくて、この20万を50万、100万にも日々コツコツと増やしていきたいと思いますね。で、クレジットカードなんてね、作らなくても、こんなんね、いいんですよ。クレジットカードができませんとか言ってね、ポイントサイト終わってたらダメなんですよ。クレジットカードが作れる人でも、半年に3枚が限度ですからね。で、私は今回クレジットカードなんて全く作らずにやってます。それでも4万超えるわけですよ。20万ですか。売上で21万超えてるわけですよ。じゃあね、今日私が取り込もうとしてるものについて、ちょっと一緒にやっていきましょうか。もうね、あるんですよ。何でも。私に任せてください。はい、これが私のアカウントなんですけども、42,29 円出てるでしょ。で、メニュー見て、マイページ見て、あら、21万が見込みで判定中になってます。ね、すごいでしょ。これが21万のうち半分でも変わればね、14万になっていくわけですよ。じゃあ今日、やっていくやつはトップからカテゴリーで見てみましょうか。無料なんとかにやってみましょうかね。レシート投稿、無料登録、なんかあるな。何がいいかな。ちょっとね、リフォームでもお願いしてみましょうか。リフォーム、ね、リフォームでなんかあるでしょ。おー、出てきた出てきた。外壁塗装はね、9000か。私ね、一昨年外壁塗装やっちゃってるんですよね。ああ、ちょっと惜しいですね。これは私できないですね。で、リフォームプロ。10年連続利用者ナンバーワン。1200円か。これが2500円。2300円。1500円。まあ、これしかないのか。外壁塗装か。やっぱ外壁塗装の見積もりね、やっとけばよかったですね。私ね、このポイントサイトをやる前にも塗装終わっちゃったんですよね。ということで、これ行きましょうか。塗り替え浴槽バス。塗り替え浴槽バス2500か。こっち行きましょうか。リフォーム会社総合サービスね。リフォームったってね、どこリフォームしようかな。はい、下の方を見てみますね。1世帯2回以上の申し込みはダメと。なるほどね。口コミなんか書いてないからないな。口コミがまだ出てないですね。ちょっとこれをキャンセルして、リフォームプロ。見積もり依頼完了。これはどうかな、口コミ。マンションのリフォームを検討していて、なんとかかんとか。キッチンのリフォームを検討していると。なるほどね。キッチンのリフォームはお願いしてもいいかもな。1200円か。キッチンのリフォームね。リピート OK ですが、同じリフォーム会社へのご依頼はお一人様1回まで。お、リピート OK なんだ。これいいですね。複数の会社へお申し込みされる場合は、必ず一つのお申し込みで1件ずつお申し込みください。リピート OK ですが、1日1回まで。よし、これいいじゃん。ね、リピートしましょう、これを。ちょっとね、一応メモしときますね。リフォーム。プロ。ホームプロ。1200円でしょ ?1 日1回までなんで、しばらくこれやっていきます。じゃあ、ポイントゲットでいくと、こういう会社に変わりますね。じゃあリフォーム会社紹介を申し込むにしていきましょうか。はい。で、私の場合は戸建てですね。で、そうですね、トイレでやってみましょうか。トイレとキッチンかな、洗面かな。トイレと洗面ですね。この2ついってみましょうか。あ、この辺もいいですね。そうだな、バルコニー、ベランダ、あ、駐車場がいいな。駐車場あるかな。外装エクステリアかな。これでいきましょうか。この2つ、よし、これでいきましょう。で、築年数なんですけども、30年になりますね。可能な限り早く、ご希望の着工時期、まあ、半年ぐらいで考えてるかなってことですね。予算、そうですね。トイレが10万、エクステリアが20万、これぐらいかな。
で、721-0915ね、これでいきましょう。いろいろ打たないといけないのか。まあこれログイン、これでいいだろう。Yahoo のね、アカウントで行こうかと思います。簡単だ。おお。で、新聞は読んでないと。で、チラシはこういうやつね、無料のやつ。インターネット検索サイト見たことないなと。詳細内容ないね。はい、リフォーム会社紹介を申し込む。これでいいんじゃないですか。はい、いかがでしょうか。あ、こういうのがあるね。じゃあここからはちょっと個人情報に関わりますんで、切り替えさせていただいてね。はい、ということで申し込みがこれで完了したということになります。あとは個人情報を打つところね、ちょっとすいません、お見せできませんけども、これで申し込みますんで、あとね、これで、まあ、今回1200ポイントなんですけども、複数申し込みが可能ということなんでね、何社かに申し込んで 1200×、まあ、10社ぐらいいただければなと思います。そうすると1万2000円でしょ。で、10日間かけてこれはコツコツと1万2000円いただいていこうかなと思います。もちろん紹介していただける会社が10社あるかどうか分かりません。地方なんでね、3社とか5社に落ち着くかもしれませんけども、でも 1200×数社がちょっとね申し込めるんで、これいいなって感じですよね、うん。もちろんね、見積もりが出たからといって絶対にそれを工事をしないといけないってわけではありませんし、私ね、でも工事してもいいかなと思うのは、今ね、あれなんですよ、風害とかの保険をちょっと申請してるところなんで、そこでね、120-130万から出るんじゃないかなと思うんですよ。で、手数料 40% 抜かれても50万60万残ると思いますんで、十分このリフォームのね、トイレのやり替えとか、エクステリア、駐車場のその、なんですかね、天井ですよね、屋根の、入れ替えとかできると思いますんで、まあ本気で申し込まないでもないかなと思ってますね。ということで本日はリフォームの方をやってみました。複数回申し込めるっていうのがいいですよね。それではポイント活動頑張ってください。いってらっしゃい。